やあ、僕の名はビリーザ・キッド。新しめのサーヴァントだけど、役に立つと思うよ。よろしくね。うん。そろそろ出かけないかい？君は僕を召使いと思いたいのかい？違うならいいけどさ。アウトローに主従とかそういうのは無理だよ。なんだロビンか。いい加減毒なんてやめなよ。健康に悪い。時代は火薬だ。派手な方が楽しいだろ？チッ！頑固者。おっと、血まみれ戦士の登場だ。また荒野にキャンプに行こうよ。コーヒー、うまかっただろ？いやー、ライオン頭とは変な英雄もいたもんだ。僕たちのようなアウトローが消えて、彼のような奴が出てくる。寂しいのかな？嬉しいのかな？まあ、どっちでもいいか。うひゃー！おっかない看護師さんの登場だ！あと銃はもうちょっと繊細に扱うべきじゃないかな。好きなもの？明るく楽しいのが好き。かな。騒がしいのはあまり好きじゃないんだ。聖杯？あまり興味ないよ。僕は僕の思うまま生きたしね。何かあったみたいだよ。ほらほら。やあ、よろしく。これから頑張るから。君は騒がしいのは嫌いかな。ごめんね。君が騒がしいのが嫌いだって聞いたから、黙ってみたんだけど、黙らなくていい？あ、マスターか。いつからそこに？ずっとここにいた？僕の感覚、鈍ってるのかな。そうだね。君には告白しておこう。僕は、陽気な拳銃王ってわけじゃない。薄ら寂しい夜の方が好きな変わり者さ。そんな僕でよければ、これから先も戦うよ。あ、誕生日か。おめでとう。メッセージカード送るよ。もう少し行けそうだ。おっと、ありがとう。いやいや、ありがとう。そうか。僕は撃つしか能のない奴だけど、君がそれでいいなら頑張ろう。この銃に誓って。
さて、眉間に当たれば倒せるかな。よし、頑張るよ。キャッチして。こういうのは得意でね。そら。オッケー。了解。行くよ。決闘、受けてみる？くらえ！ファイヤー！はっ！呪いな。さあ、早打ち勝負だ。先に抜いてもいいよ。僕の方が早いから。ファイヤー！しまっ！くっ、墓碑の名は刻まないでほしい。嫌なんだ、あれ。そっか。ごめん。スピードで負けてるんだから君が勝てるはずないじゃないか。ねえ。よし、勝った！見ていてくれたかい？よし、いい感じだ。さあ、早打ち勝負だ。先に抜いてもいいよ。僕の方が早いから。